ちょっとプロフィールを読ませていただいて、はいはいはい、趣味に、はい料理と映画と釣りって書いてあったんですけど、はいはい、まあ映画はあれなんですけど料理とか釣りって、はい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 、なんかこう共通してるものとかあるんですか？共通っていうか、まあ、共通してるもの、まあ共通してるのかもしれないですけど、はい、まあ料理と釣りってもうなんていうんですか、もうあのこれだけにこう集中できるというか、ああそのなんていうか釣りだともうこう竿一本に集中するというか、料理も作ってる時はまあストレス解消というかですね、うん、あのまあなんか作ってる時とかは結構その釣りしてる時とかって結構そのやっぱストレス解消するためにやったりとかもするんですけども、うんうん、もう釣りとかじゃあ一日やってても、あそうですね、なんかどっかの釣り堀とか行くと僕あの、はい、なんかあのスポッチャ、はいはい、ありますよね、まあ、あのあるんですけど、はい、そこに釣り堀とかがあります、はい、あのなんか何時間遊び放題なんですよ、いろいろ、はいはい、でも僕はずっとそこで釣り堀をずっと3時間ぐらいずっとしてるっていうその他の遊びを全くしないっていう感じぐらい、まあ、好きじゃ好きなんです。それあのこれ待ってる人とかいません？いや、あの早く早く開けてよみたいな。やっぱ絶対開けないんですよ、ね、食えない、まあ、その時期というか、はい、ずっとビデオ屋でバイトしてたんですよね、映画が好きだから。あ、そうなんですか。まあ、映画が好きといってもいろいろなんですけど、まあ、僕はあのなんですか、 B級なのが大好きです。あとホラーとかも大好きで、まあ、そういうのを基本ずっと見てたんです、ね、もう結構そういうのは、まあ、いろいろ見てますね。あ、そうなんですね、はい、いやビデオ屋でバイトしてるんで、ビデオ屋でもう7年ぐらいバイトしてる。あ、そうなんですね、うん、もうじゃかなり最後のベテランですよね。そうですね、なぜかタイムカードはあの上から2番目ぐらいになります。そうですね、うん、じゃあちょっと最後に、はい、ガクさんにとって音楽をやってる中とか、はい、あのまあ、制作だったりアレンジとかもあると思うんですけど、はい、一番こう好きな瞬間っていうか、うん、やりがいがある楽しい瞬間ってどこですか？やっぱりあれですね、やっぱ音楽、やっぱ音楽やって、はい、その
ぱり、まあ、苦しい時も楽しい時もあるんですけど、うん、まあ、でもそれを全部その解放してくれるのは自分の中では音楽かなと思うんですけれども、うんうん、あのやっぱり僕にはなこれを取っちゃうと、まあ、僕じゃない気もするんですよね、うんうん、まあ、やっぱりそのいいことも悪いことも全部含めてやっぱそれが音楽に出ると思うので、うん、やっぱり本当にこうライフスタイルではないですけど、まあ、僕の中では絶対音楽っていうのは切っても切れないのかなと思ってます、うん、はい、いやありがとうございます、はい、あの今日ちょっとこの後セッションがあるんで、ほう、ね、楽しみにしてください。いや緊張してきたあのちょっとまた第2回3回あれば、はい、あのぜひお願いします。もう僕でよければあんまり喋れないんですけど、今日はちょっとあの本当にお忙しい中、はい、来ていただきました。いえいえ、キーボーディストのガクシさんでした、はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。いえいえ、どうもどうも。イエーイ。Thank you.